黒川苔は川苔か川苔属のコケ植物。アクアリウムにおいてウィローモスと呼ばれる種の一つである。清水苔という和名もある。日本を含むアジア、北、アメリカ、ヨーロッパ、アフリカなどに広く分布する。流水中や池の中などの岩や流木の上といった水中に生育するコケ植物で全長は最大30センチメートルにもなる。 茎は不規則に分子し、葉は、ややまばらに三列につく。葉は、卵形で絵頭、長さ3から8.5ミリメートル。角葉は中六をかきたてに折りたたまれ、通常円に目立たない葉がある。子有一種。胞子体の胞子脳にあたるついたちは卵型で、ついたち柄が非常に短いためついたちはほぼ胞葉に、包まれている。胞子は、直径13から18マイクロメートル。 ただし、放子体そのものをつけることが稀である。同族のワゴケや、コギリカワゴケなどに似るが、黒ワゴケの葉縦に折りたたまれるのに対して、ワゴケとコギリカワゴケの葉は折りたたまれないため、その点で区別できる。ビロ老モスの名で、アクアリウムで利用されることがある。また、水質の良い河川などにしか生育しないため、水質オダクの指標種とされる。ABC レッドデータブック愛知2009ケ植物仙類、P663ABCD 岩月、善之助、水谷正美、原色日本仙台類図鑑 P145、ハット ABC 岩月仙之助編、日本の野生植物ケ P136。ありがとうございます。